ハロー釣りチューブ。ということで、今日もあなたにとってのビッグワンを釣り上げるためになおさらやっていきましょう。本日のお題はこちら、冬寒ビラメパターン解説1。ということでですね、先日釣り上げたこちらの動画、43センチ寒ビラメのヒットパターンについて解説していきたいと思います。まずヒットルアーはこちら、デュオタイドミノアドバンスラインスリム175フライヤー。ということでですね、秋のデュオ感謝祭 in 宮城で私が釣り上げたヒラメもこちらのビッグミノーだったわけなのですけれども、デュオのタイドミノーってサイズやら何やらたくさんバリエーションありますけど、私はこちらの 175mm アドバンスラインのフライヤーをあえて使用しております。こちらのルアー簡単にご説明しますと、まず一つ目が飛距離が出しやすいですね。重量が 29g あって、タングステンボールの重心移動システムが搭載されております。バネを使った仕組みなどいろいろな重心移動システムが開発されている中で、シンプルなこのタングステンボールを動かすだけの移動ウェイトシステムは癖がなくて飛ばしやすいです。そして2つ目がこの細身のシルエットでナチュラルなウォブンロールアクション。オリジナルのタイドミノ175よりも横揺れが大きく設定されているので、これがどうやらヒラメに効果を発揮しているようですね。皆さん誰しもが子供の頃にやったことがあると思うんですけど、鉛筆をこう振ると曲がって見えるじゃないですか。まあこれカメラに映ってるかどうかちょっと微妙かもわかんないですけど、こうやってね、やったことありますよね。ほらほら曲がってるやろうみたいな。例えば同系と、まあ同じような形のミノーでダイワのショアラインシャイナースリム SL170 なんかも使っているんですけど、これのウォブンロールは例えばこれぐらいの速さなんですよ。でこのタイドミノーはこのくらい、そうなんです。ショアラインシャイナースリム SL170 の方が動きのピッチがタイトなんですよね。でその方が、まあ、僕もそう思ってるんですけど、見てる人にとっては生めかしく、あ、よく泳いでいるなっていう風に見えるんですけど、タイドミノアドバンスラインスリム175フライヤーのゆったりめの横揺れの方がヒラメの捕食スイッチを入れやすいみたいなんですよね。まあ175と言わず200フライヤーでもいいぐらい。そして3つ目はシンキングだということ。やはり基本的にボトムに張り付いてその捕食の機会を待つヒラメにとっては極力その近くを通してあげたいわけですよね。まあ、フローティングだとこのボトム付近のレンジを通すことがまあ難しくなりますね。シンキングであるがゆえに水なじみがいいので、その時々波っ気や流速に応じてこちらのねアングラー側の狙いをその環境にアジャストさせやすい。まあ、ちなみに今流行りのビーチウォーカーグアド 140S とはまるで動きが違います。ロツリチュ。はい、ということでヒットパターンを解説していきましょう。ヒットパターンはデッドスローリトリーブです。このデッドスローリトリーブなんですが、まあルアーフィッシングではかなりよく聞くワードだと思います。ですが実際どれぐらいのスピードで巻くのとか、これ早すぎんのとか、これ遅すぎじゃないとか、いろいろあると思いますが、それねやっぱ実際見てその通りなんですよね。デッドスローリトリーブだからといって何も常に同じスピードでゆっくり巻くっていうわけではありません。日によってはこれぐらい、またある日はこれぐらい、そしてこの日のヒットしたタイミングではこれぐらいだったということになります。これは何かというと、デッドスローリトリーブイコールゆっくり巻くではなくて、デッドスローリトリーブイコールルアーが動くか動かないかくらいのスピードが実態だということです。でなぜそうなるかというと、常に動きがない、まあ、真水の中、まあ、プールとかですよね、まあ、そういうところでプレーしていれば、それはね常時同じ巻き方で巻いてくればデッドスローリトリーブになるわけですよね。でやはり我々釣り人は、まあ、自然、要するに生き物を相手にしているわけなんで、波の高さ、流れの有無や、まあ、速さで潮の質量、重量ねとか、あと風の風向きとかね、秒で常時変化していくわけですよね、フィールドの状況は。でそれらを踏まえた上でこのタイミングでタイドミノアドバンスラインスリム175フライヤーをデッドスローリトリーブイコールルアーが動くか動かないかくらいのスピードで引いてくるスピードがこのくらいだったということになります。ロツリチュ。はい、この日のマッチザバイトまでのルアーローテはこのようになっております。まあ、だいたい時間で言うとヒット
ットまで1時間半、いやいや1時間ぐらいだ、ちょうど1時間ぐらいでしたね。まあだいたい1つのグアを10分間ぐらいじっくり通してって、最後にバイトってことですね。でまずこの場所で言うと、まあどこでもそうだと思うんですけど、5、6箇所ヒラメがついているであろうポイントがあるんですけども、まあ、この日は、まあ、デイゲームでベタなぎで流れも緩くて、で満潮でほぼ潮止まりで、しかもこの12月というね、あの冬ということでスタートしたわけなんですけども、ハイシーズンではないのでタイトに攻めないとおそらくバイトまで持っていけないでしょうということで、ヒラメがついているであろうポイントへ点でルアーを通す、まあ、精度、まあ、コントロールが必要となりますね。そこでまずは片口ジョニー 125S をキャストしたわけです。これでバイトがなかったんで、ここを基準にして次にアピールを、まあ、大きくするのか小さくするのか、考えていきます。で僕が選んだのは後者です。夜市ノーマルを使って泳ぐ速度を遅く、アクションを緩くします。夜市ノーマルはバリスタよりスローに緩いアクションで展開していけますね。はい、ノーバイトなのでまた、前の2つのルアーの基準をもとにどうするか考察します。次はゲンマ 110S です。で泳がせる速度はあまり変えずに、少しタイトなアクションに変えてみます。夜市に比べるとフォールスピードもゲンマの方が速いですね。でカラーも光物から、まあ、それの対に当たるマットカラーにしてみます。釣りを開始してからここまで弱い方へアピールを振っていきましたが、この日のマッチザバイトに合っていれば、おそらくこのゲンマの、まあ、夜市からゲンマに変える微調整で何かしら反応はあると思いましたが、何もありませんでした。そこで次は一気に逆のアピールへ振ってみます。ビーチウォーカーグアド 140S です。このルアーはルアーがよく泳いでかなりアピールが強いです。しかもシンキングで、まあ水深がさほどないシャローでは、そこをゴリゴリするぐらいしっかり潜水していくので、まあ、通すコースは多少限定されます。ですけど一気にこの新編からね、弱いアクションから一気に逆のアピールへ振ったことで、リアクション的にバイトまで持っていけるケースがあります。ですが答えはノーでした。ここからまた他のグラを選択していくんですけども、僕はこの時思ったのは、ここまでを1セットのグラローテーションとしてもう一回初めからやってみようと考えたんですね。で理由は、ここまでのこのタイミングで満潮からの下げ始めで潮が動き始めていたんですよね、まあ、よく聞くワードで、まあ、潮が動いた時とか、まあ、まさにそれですね。なんでもう一回ちょっと片口ジョニーから、チャレンジしようという風に考えたわけです。片口ジョニー 125S を、まあ、数回投げたところで、今度はある考えが脳裏を走ります。これまでのルアーローテを、もしヒラメがそのポイントについて黙認していたとすれば、潮が動いたタイミングで、まあ、捕食モードになっているかもしれないと。じゃあその捕食モードで活性の上がったヒラメにバイトさせるにはどうすればよいか。食ってくださいと言わんばかりに自然体にヒラメの鼻先を通す。でできるだけ的を大きくして、あくまでヒラメに察せられないように。結果フロントフック丸かじりのマッチザバイトで大正解。タイドミのアドバンスラインスリム175フライヤーということになります。そして、まあ、この子の胃袋の中に入っていたベイトがあこちらです。まあ、半分ぐらい消化した一匹しか入っていなかったんですけども、まあ、一日ぶりぐらいの多分捕食だったんじゃないかなと。で、このベイトの状態から何がわかるかというと、まあ、空っぽではなくて、まあ、この時期にこういったね、まあ、シャロー帯でしっかりバイトしてきましたから、多分効率よく捕食できるポイント、この場所がね、そういうポイントになっているんじゃないかなっていうことが推察できます。はい、ということで、冬寒ビガメパターン解説1ということで、先日釣り上げた43センチのヒラメのヒットパターンについて解説していきました。この動画が皆様にとってのビッグワンを釣り上げるためのヒントになれば良きかなということで、本日のなおさらも以上とさせていただきます。ありがとうございます。